イノシシが今日初めて目撃されたのはこちらの塩見縄手あたりです。イノシシはその後近くを走っていたランナーの手首に噛みつきました。そして北西の方向へ逃げていったということです。イノシシが目撃されたのは松江城北側にある観光スポット塩見縄手です。午前5時50分ごろ、小泉八雲記念館の前あたりにイノシシがいると通りかかった人から110番通報がありました。警察官が駆けつけるとイノシシ1頭が路上にいたということです。イノシシはその後近くをジョギングしていた人の手首を噛み逃走、噛まれた人は軽傷だということです。さらにおよそ30分後、イノシシは塩見縄手から北西におよそ500メートル離れたガソリンスタンドに出没しました。すごい巨体の黒い物体が私めがけて突進してきましたね、走って。でもうどうしていいかはもう分かんなくて、こうストップみたいな格好に手を広げて大きく、そしたらもう間一髪のところで、まあ私の右へそれて、ここの校内道路を通って、後ろ、あそこ空いてますんで、あそこから逃走したんですけどね。イノシシが逃げ込んだと思われるガソリンスタンドの裏手に回ってきました。こちらご覧ください。イノシシと思われる足跡がずっと続いていますね。その距離およそ20メートルぐらいです。イノシシの体長は1メートル以上あったということです。松江城周辺では今年7月、イノシシが飲食店の扉を破って侵入、民家の庭先にも現れました。塩見縄手にある店でも最近ゴミ袋を食いちぎられる被害があり、イノシシの可能性も疑われます。まあ、中に入れてたんですけど、ここまで出て、で破られて、ちょっともうゴミが散らばる感じっていうのは。本日この辺りでイノシシの目撃情報がありました。イノシシの行方は分かっておらず、松江市は広報車を出すなどして注意を呼びかけています。